ちは。こんにちは。漆作家アンノンバイ三方島田島美香です、カジュアル茶道家として活動している福島美香です、今回はですね、田島美香ちゃんに漆についての質問をいろいろと、ぶつけてみようと思います。頑張ります。はい、答えますよ。はい、まずですね、漆のその作品の作り方について教えてほしいなと思うんですけど、はい、承知いたしました。はい、まあ、ざっくり言うと工程、5つに分かれるんですけど、生地、下地、中塗り、上塗りで模様をつける場合は加色とありまして、今回輪島塗りの場合なんですけど、製作工程表をざっくりこう作ってみる。あ、これ鏡文字になっちゃうかな。まあ、こんな感じで、はい、22、これ一般的なお椀とかの作り方なんですけれども、まあまず1から5までが、まあ、生地の仕事、うんうんうん、でそこからこう、あ、4本かな、ずっと下地なんです。17番まで木をまずこう丸太をこう成形したりお椀の形にしていって生地作ります、はい、そこからまあいろいろ生地型の木に漆吸わせて固くしたりとかいろいろ固めた後に、はい、輪島割と輪島塗りの特徴かな、こう布着せで言ってお椀とかお皿コップの縁とかって一番傷みやすいところをこう麻布および寒冷紗を着せて布を貼って補強してあげるんですね。ちなみに安納のアクセサリーの場合だと紙和紙を着せてます。へえ。で、まあ、布を着せして、まあ、下地がこう地の粉を入れてこう漆と混ぜてパテみたいなものを作ってこう塗っていって、でこれでやっと皆さんがイメージされる漆塗り、あのハケ使って塗るのは18番からです。で、まあ、中塗りで塗って研いで塗って研いで上塗りで、模様なしの場合はこれで乾燥したら完成します。模様つければまたさらにこう続いていく感じです。大体そのみんながイメージしてる漆の、まあ、例えばお茶碗だったりとかって、うん、これだとどのくらいでできるんですか。おおよそ目安、おおよそ本当に生地のこの成形から言うと木でそのままだとこう狂っちゃうんですよね。あの水分を含んでこう歪むというか、うん、なので3年とかこう寝かしてた木にもっとかな、ものによっては寝かしてからろくろとかでまあ生地作ってあげるので、そっからで分業制だから半年かとかかかるかな、大体もっと早いかも職人さんだったら。すごいですね。でも結構一個一個もすぐ数時間おきにこの作業ができるわけではなくて、うん、漆塗ったら乾かす工程が1回入る、絶対入るので、塗って乾かして研ぐがセットでこう作っていき、それを繰り返してで、こうそれで大切に時間をかけて出来上がっていく。そうですね、かなり時間はかかりますね、うんうんうん、まあ、それが漆器の特徴かな。もう一回見せる、はい、見えてる。もしかしたらなんかあれだったらこう今度鏡文字になってるかもしれないので判定したのつけますね、はい、っていうので、そうですね、漆って多分みんながイメージしやすいのは黒だと思うんですけど、うん、 ね、その以外のいろんな色ってつけられる。あ、実はあるんですよ。あの朱藍漆って言って飴色の顔料を混ぜる用の漆があるんですけど、そこに、まあ、例えば青だとか黄色とか入れればそういうカラフルなものも作れます。最近どこだっけな、四国とか行くと割とカラフルな漆器が多い。おお、いいですね。そうなんですよ。なので白も実は真っ白ではないんですけど、ベージュっぽい色味の白漆もある。でそれもちょっとレアなんですけど、見たらあ、これも漆なんだなって思っていただければ嬉しいかなと思います。
あとはその漆って基本的に木とかにこうそういうふうにこう工程をやると思うんですけど、はい、木以外にも実は濡れない、濡れます、ね、工夫が必要なんですけどできます、うん、で例えば金属だと焼き付け漆って言って、まあ、百何十とかのもので焼くと硬化、あの中の酵素が死滅してこう定着する。へえ、分かりやすい例で言うと、あの戦国時代の武将の甲冑、甲冑というか鎧、うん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 、はあれ焼きその金属に漆を塗って作ってる。あ、だからあれ、あの赤とか黒とか多分あるじゃないですか。あって、なんかちょっとはげていくとこう金が、あ、金属出てくるのはそれ漆がまあ経年劣化というか活性なので激しく多分動くと思うので、それで剥がれた。あ、そう、だからそういう風に見えるんですね。なんかこう博物館とか行くとそういうのがこう置かれたりする。そういうキラキラしてると、そう、金属の中のが見えてる。でガラス、よく私金継ぎ教室で教えてるんですけど、聞かれるのがガラスに塗れますか、うんうんうん、でガラスの場合はちょっと工夫がかなり、ちょっとじゃないね、かなり工夫が必要で、ツルツルしてる面だとどうしても剥がれやすいので、なんか表面荒らしてあげるとか、ちょっと化学の力を頼って定着剤っていうのがあるので、それを一回のかましてあげてから漆塗るのは塗れないことはないかな。でも木が一番定着 して扱いもしやすいのでおすすめです。はい、っていう感じですかね。そうなんですよ、いろいろ汎用性は意外とあると思います、うんうん、なので、そうですね、はい、こんな感じかなこんな感じかなって感じはい、ありがとうございます。ちょっと、はい、じゃあ今回はあの漆の作り方についての質問に答えていただきました。はい、はい、じゃあ次回もまた質問にお答えしていきます。はい、ありがとうございます。見てくれていつもありがとう、いつもかな、初めてかもしれないけどありがとうございます。